15日間でアドの新時代を弾きましょう。I のところも間奏になりますね。最初の、C のところ、一番最初の C のところと似たパターンではありますが、音がちょっと違いますよ。では I のところ、一番最初ね、ミーから伸びてます。ピーツタってね、上のミーまで飛びましょう。音がね、指が届かないと思いますので、音が切れちゃってもいいです。ピーツ、ワン、ツー、スリー、フォー、ここね、2小節分ちゃんと伸ばしましょう。そして、7拍お休みになります。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー。この間に、指を、ね、ここに持っていきましょう。お休みの間に持ってきたら、で4の指でファのシャープを落とさないように、また4の指で、ね、この時は黒鍵だけれども1の指で構いません。もう一回ここから行ってみましょう。4の指で、4の指で、ね、この最後のね、入りのところ、次のテーマの曲に行く時に、ワン、ツー、スリー、フォー、ピーで入ります。では、実際のテンポでリズムを入れてやってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。